も皆さんこんにちは、源氏でございます。本日はですね、冬に買うと絶対に失敗してしまう冬服を皆さんにご紹介したいと思います。冬服といえばですね、たくさん洋服があって、例えばチェスターコートの中でも色味だったりとか、さらには着丈の長さだったりとか、パスト1枚取ってもいろんな形やいろんな素材がいろいろあるので、もうね、一歩間違えればかなり不評のアイテムだったりとか、自分は良かれと思って買ってるんだけども、他の人からしてみればまるで意味がわからないっていう受け取られ方になってしまってる可能性が大いにあるので、今日はですね、メンズファッションの冬服で買うと失敗してしまう可能性がかなり高いアイテムを7点ご紹介したいと思います。では早速行ってみよう。サブチャー、はい、というの本日はファッションの右も左もわからない、ファッションという言葉を聞くともう不安でいっぱいで仕方ないっていう方々に向けて、これだけは買うの控えてっていうものを7点ご紹介したいと思います。で、さらにですね、僕のチャンネルの視聴者さんがファッション的に成長していっておしゃれな方々が増えてきてるので、今回の動画ではかなり初歩的な、いや、さすがにそれ選ばないっしょっていうようなアイテムもご紹介していきます。で、後日アップする動画ではちょっとその先に一旦、まあ、いいっちゃいいんだけども、とはいえ気をつけた方がいいかもっていうような、より皆さんが周りからおしゃれだね、かっこいいねって言ってもらえるような情報を後日またアップしますので、ぜひそちらの動画も楽しみにお待ちください。ということで、ファッション初心者の方々が冬に買うと失敗してしまうアイテムをご紹介していく前に、こちらベーシックなカラー以外のアイテム、スウェットパンツ、横に長いハンドバッグ、ジップパーカー、ファッションブランド以外のロゴ、ハイテクすぎるハイテクスニーカー、ピーコート、さらにはこちらデニム、トラックパンツ、白スキニー、タイトなトップス、ケーブルニット、着丈が短いコート、ごつい靴、こちらに関しては秋に買うと失敗してしまう洋服7選を2個動画に起こしたんですね。これらの洋服合計14着は引き続き冬も買うとかなりおしゃれに見せるのは難しいし、かなりはっきり言うんですが、評判がめちゃくちゃめちゃ悪いアイテムなので、ぜひですね、こちらの動画まだご覧になってない方とか、もうすでに内容忘れちゃったって方はですね、ぜひこちらの動画下の概要欄にリンク貼っておきますので、なぜこれらのアイテムがおすすめできないのか、そして着てしまうとダサく見えてしまうのか、関しましては下の概要欄からぜひご覧ください。ということで、大変長らくお待たせしました、ファッション初心者の方が絶対に買うと失敗してしまうアイテム、一つ目がダウンベストでございます。はい、まあ言われなくても買わないぜって方が多いとは思うんですが、ダウンベストから見える失敗してしまいやすい特徴だったりとか、まあ、傾向などを見ていきたいなというふうに考えているんですけども、ダウンベストにあるのはめちゃくちゃ機能性に特化してるわけですよ。例えば可動領域の腕に関してはめちゃめちゃスムーズに動くし、体の深度なる部分を温めてくれれば、割とこう体格のいい男性とか、あとはチャンネルのカズさんとかね、半袖の T シャツにダウンベストを着て、まあ、よく動画を撮ってらっしゃいますが、まあ、そういったようにいわば、まあ、ファッションに興味ない方が機能性のことを考えて着用するのであれば、ダウンベストって非常に助かるアイテムなんですが、機能性が特化すればするほどカジュアルな要素がものすごく増えてくるわけですね。さらにダウンベストをですねリリースしているブランドさんでよくあるのが、まあいろいろとね、まあ、カジュアルなねこうブランドさんとかでリリースされていることが多いんですが、まあ、その反対に結構こういったようにですね、ちょっとこうやんちゃなこうお兄ちゃんが着るようなブランドさんだったりとか、まあ、少し世界観はあるんだけど、その世界観が決めすぎてる、もしくはなんかちょっとこうこわもてな印象のあるブランドさんが、そういったダウンベストをサーファー系と言われるようなブランドさんですね、こう結構リリースされてることが多く、まあ、そうしたヤレダフィーファッションの地方のちょっとこうこわもてのお兄さん方が着ているイメージが結構ついてしまってるので、そういったような既存の何かのイメージがついてしまってるようなアイテムっておしゃれに見せることってかなり難しいですね。なので機能性が作りすぎているカジュアルな部分っていうのと、さらにはちょっとこわもてのお兄さんやおじさん方が着てるようなイメージがもうすでにそこについてしまってるので、おしゃれに見せるのは難しいので、よかったらそちら参考にしてみてください。なのでダウンベストに限らず、そういったカジュアルすぎるものとか、さらにはちょっとこうこわもてのお兄ちゃん、そしてちょっとやんちゃななんかやりなりファッション、前ちょっとね誇張して動画させていただきましたが、悪いものがかっこいい、そして威厳で相手とこう比較することを目標にしている方々が結構選びがちなアイテムではあるので、おしゃれに見られるためには中和、そのカジュアルと綺麗めなバランスが重要で、たくさんの方からおしゃれだなと思われるためには清潔感が大事になってくるんですね。よかったらそちら参考にしてみてください。1点目かなり重要なことだったんで、かなり時間かけてご紹介しましたが、次からはテキパキとご紹介したいと思います。ということで、冬に買うと絶対失敗してしまうアイテム2つ目がダメージデニムでございます。はい、秋にデニムは買っちゃダメだって話をご紹介させていただきました。とはいえ、まあやっぱりベーシック
ックなデニムであれば合わせ方を気をつけていただければかっこよく見せることだったりとか清潔感を意識した状態でデニムを反映させることは可能なんですが、ダメージデニムってなってくるともう冬なのにもかかわらずなぜ肌を露出してるのっていうような印象になるんですよ。し全体の印象が一気にカジュアルな印象になってしまうのと同時に、今トレンドはストリートではなく少しこう綺麗めなジャケットをセットアップでかっこよく着るぜイエみたいな、どちらかというとこうかなり綺麗めなファッションが普通だしかっこいいとされてる中で、ダメージデニムはねかなりかっこよく見せるのは難しいので、よかったらそちら意識してみてください。そしてファッション初心者の方が冬に買うと絶対失敗してしまうアイテム3つ目がキャップでございます。もうこれはニットキャップでもそうだし、もう様々なハットでもいいし、もう頭にかぶるもの全て最初は買わない意識を持ってみてください。で、もちろんキャップを反映させておしゃれなコーディネート世の中にいっぱいあるし、おしゃれな方ほど時にさまざまなねキャップを落とし込んでいるんですが、とはいえファッション初心者な段階で超難易度の高いキャップをですねファッションに落とし込んでもかっこよく見えたりとかおしゃれに見えるケースの最初の段階はほとんどないと言っても過言ではないです。ですのでまずは最初に自分のファッションの系統がどのようなファッションがかっこいいのかっていうのをまずは見定める。そうした中で例えばじゃあ自分はアウトドア系のブランドが好きだなと思ったらノースペースのマウンテンパーカーをブラックに落とし込んで極力パンツも控えめな色にして、そういうキャップを黒にするとかすると、まあ、全身アイテムはカジュアルではありながらも色彩の部分でブラックイコール綺麗めなカラーなのでバランスが取れているんですが、そういった色やアイテムによってこうカジュアルなアイテム綺麗なアイテムっていうのがわからない段階、コーディネートでチグハグしてしまってる段階でニットキャップだったりとかハットとかを選んでいってもかなり、ね、コーディネート全体がチグハグしてしまう可能性があるので、まあ、結構ね視覚的に皆さん顔見るじゃないですか。コミュニケーションしてくれておしゃれな方々がさ自然と頭につけてるものがかっこよく見えてくると思うんです。しあとは髪型ね風でバーってなるからもうダリーじゃん、ダリーからもうキャップでなんとかこうかっこよくしようかなって考えてしまいがちなんだけれども、そこはですねぜひ最初の段階を我慢していただいて、まずは服でかっこいいものだったりとか自分のファッションの系統を見極めてそこからヘアセット方法を覚えるとかそれに合ったキャップを選んでみるのがいいのかなというふうに思います。はい、で何度も言うんですがおしゃれな方々例えばキャスケットアイテムだけ見ると結構割とまあなんかこうあまりかっこよく見えないかなみたいな印象あると思うんですが、例えばの話ですよ。例えばこのように、まあ、デニムジャケットでヒゲも生やしちゃってで、ピアスなんか曲げちゃって、で、サングラスもかけてると、もう結構雰囲気出てくるじゃないですか。で、そこにキャスケット合わせると、まあ、そのファッションの系統がどことなくこうキャスケットが似てくるようなモデルさんだからこそ、そしてデニムジャケットを着てるからこそ似合うわけで、それがファッションに目覚めてなく、ヒゲも生やしなければサングラスもつけてないってなってくると、ちょっと合わせるのは難しくなってくるし、他のキャップも結構ね、ジャンルによってその合うファッションっていうのが変わってくるので、よかったら最初の段階は、あえて我慢して、他の洋服を買うことをお勧めいたします。そして、冬に買うと絶対失敗してしまうアイテム4つ目が踏み込んだ話なんですけども、チェックシャツとデニムシャツでございます。はい、いやチェックシャツかっこいいじゃんと、現実さんもなんなら着てるじゃんとっていうご意見ね中には想像できると思うんですが、もちろん僕も冬にあえてチェックシャツを買う場合もあるんですが、とはいえそれはプレーンな白シャツとか着回しやすいシャツを持ってるからこそ味変も含めてチェックシャツをまあなんかこうニットの下とかに差し込むことも中にはあるんですね。であとはどのようなチェックシャツがかっこいいかかっこ悪いかっていうのがしっかりと自分の中のロジックとしてあるので購入してるし皆さんにも紹介してるんですが、初めの段階でどうしても色彩的に派手な柄だとか大ぶりなチェックシャツを選んでしまうので、最初の段階は白シャツだったりとかストライプのシンプルなシャツを買っていくことを意識してみてください。でさらにデニムシャツに関して言うとこれもね結構難しいアイテムでカジュアルすぎてしまうので、インナーに合わせても結構印象がグッとデニムシャツの印象に持っていかれてしまうのでファッションの系統にもよるんですが、基本的に最初の段階はバランスを意識してデニムシャツはあえて買わずにのものをインナーに差し込むことを意識して購入するのがいいかなというふうに思います。そして冬に買うと絶対に失敗してしまうアイテム5つ目がベージュのチノパンツでございます。まあね履きやすそうだし、あとはお父さん世代の方がね結構ガツガツ履いてるのを見てで、あじゃあチノパンツは男のファッションなのかと思って買ってしまったその先にはですね、チノパンツってシルエットは綺麗に出にくいんですよね。あとはチノパンツっていう時点でファッションに対してあんまりこう興味がない方とかが着てるような印象がもうついてしまってですね、そこはもう悲しい現実だし、
動かない事実としてもうすでにあるんですね。やっぱりなのでベージュのチノパンツを買うぐらいであれば黒のスラックスとかさらには黒スキニーとかあとはブラウンのパンツとかを購入するのがいいのかなというふうに思います。もちろんストリート系のファッションとか今カルチャー系のねファッションが流行ってきている中で、まあ、TikTok の中でも例えば、まあ、ニットキャップにグラフィックが施されたパーカーにディッキーズのベージュのパンツを合わせてカジュアルに着るぜみたいな格好ももちろんこうおしゃれだしかっこいいんですが、とはいえそれが分かっている方、それいいよねって思った方はもちろんそれはその系統でおしゃれなファッションができるんですが、とはいえ最初の段階とそれらのアイテムを組み合わせてもなんかカジュアルすぎてしまうケースかなり多くあると思うので、ただただカジュアルなファッションをしているだけに見えてしまって結果的にたくさんの方からおしゃれに見えにくいファッションになってしまうので、よかったらそちら気をつけて購入してみてください。そして冬に買うと失敗してしまうアイテム6個目がシンプルではないスニーカーでございます。もうベーシック以外のアイテムですね。アディダスのサン・スミスとかコンバースのオールスターとかそれ以外のアイテム、さらにはまあユニクロでね今めちゃくちゃいい白スニーカーが売られてるんだけども、まあ、そういったスニーカー以外のスニーカーはもうなんなら選ばないぐらいの方がちょうど良くなってきます。というのも以前ですね、まあ、ダサいファッションあるあるをやった時の動画でこちらのコーディネートをやったんですけど、全てシンプルじゃない靴を選んですね。そうなってくるとやっぱり全然カジュアルな印象になってきて、今ご覧いただいているコーディネートってまあおしゃれに見える人ほぼゼロだと思うんですが、まあ、それらに共通してあるのはやっぱり全体的にカジュアルになりすぎてしまっているとか、まあ、何かの印象に引っ張られてしまっている傾向が多いんですね。なので最初の段階はスニーカーはとにかくシンプルなものを選んでみてください。とにかくシンプル、つまらないぐらいの方がいいです。こんなスニーカーつまんなくねっていうぐらいのスニーカーの方が清潔感が感じられて、全体のトータルコーディネートを考えた時にたくさんの人からおしゃれだねかっこいいねって思ってもらえるので、よかったらそちら意識してみてください。そして冬に買うと失敗してしまうアイテム7個目がアクセサリーでございます。はい、いやゲンジさんとこの前動画でアクセサリーを冬にあえて買おうねって話をしてたじゃないかという方の中にいると思います。もちろんある程度服が分かってきたりとかもうベーシックなアイテムをちゃんと買えてる方であれば、まあ、このようにこうピアスとかリングとかね積極的につけてもいいと思うんですが、初めの段階だともうアクセサリーよりも買うべきものがいっぱいあるわけですよ。ただ僕も昔中学生高校生の時にあったんですが、なんかねアクセサリーかっこよく見えてくるんですね。いや本当であればもっとこう無地のタートルネックのセーターとかさらには靴とかパンツとか様々買わなきゃいけないものいっぱいあるはずなのにもかかわらず、限られたお金をアクセサリーに使ってしまって、なんやかんやタートルネックの上になんかジャラジャラとしたネックレスをつけてしまうみたいな。もちろんタートルネックの上にアクセサリーをつけるかっこよさってところももちろんあるのは重々承知なんですが、初めの段階それをやってもかなり無理してる印象だったりとかキザっぽい印象だったりとかバランスが全部崩れてしまう可能性があるので、最初の段階はアクセサリーを買わずにアウターとかニットとかシャツとかタートルネックのカットソーとかシンプルな靴下とか、まあ、そういった当たり前なものをぜひ購入していく意識を持ってみてください。はい、というのは本日は冬に買うと絶対失敗してしまうアイテムをご紹介しました。はじめの14個はこちらなんですが、今日ご紹介したアイテムに関して言うと1つ目がダウンベスト、そして2つ目がダメージデニム、そして3つ目がキャップ、そして4つ目がチェックシャツやデニムシャツ、そして5つ目がベージュのチノパンツ、そして6個目がベーシック以外なシンプルではないスニーカー、7個目がアクセサリーでございます。ぜひそちらの参考に間違いない買い物を行ってみてください。当社なんかじゃあ何のアイテムを買えばいいのかに関しましては以前こちらでアップしていますので、ぜひそちらの動画も合わせてご視聴してあげれば幸いでございます。では今回の動画少しでも参考になったらいいなと思っていただけたら、ぜひ高評価とチャンネル登録、さらにコメントのほどよろしくお願いします。では次回の動画でお会いしましょう。以上現状の動画でした。ありがとうございました。